俗日本百名城ナンバー185、佐賀県唐津市にある唐津城。唐津城は唐津湾に突き出した三島山に築かれた平山城。戦国時代1591年に寺沢広隆は加藤清正と共に豊臣秀吉から朝鮮出兵のための名古屋城の築城を命じられていた。そして名古屋城築城や文禄慶長の役での功績により1595年に広隆は唐津を与えられている。関ヶ原の戦いを経て12万3000石に領地が増えた広隆は1602年から12万石の大名にふさわしい居城として唐津城を築城。広隆は約6年かけて唐津城を完成させている。唐津城は三島山の周囲をぐるりと石垣で囲み、山頂郷を本丸にしていた。本丸には天守台が残されているけど、ここに天守が建てられていたかどうかは分かっていない。また秀吉の名古屋城天守を移す予定だったけど、江戸幕府に配慮して中止したとも言われている。寺沢氏の後は譜代大名が続き、小笠原氏の時に明治を迎えている。現在の城跡には天守台や石垣が残されていて、海に浮かぶように築かれた唐津城を見ることができる。